さあ皆さん、おつのお疲れ様でございます。遅くなりましたが、木曜日になっちゃいましたが、市場馬体診断の方行きたいと思います。エリザベス女王杯です。さあちょっと面白そうなねメンバー揃っております。まずこの4頭です。ジェラルディーナ、はい、ディーバー、そしてハーパー、そしてこれがブレイディベーグ。はい、この4頭からなんですが、はい、こちら、はい、ジェラルディーナ、去年の勝ち馬ですね、阪神で行われました。今回は京都です。もう馬体はもう出来上がってますね。ちょっと気象的なもんでしょうか、力んでる感じはしますが、いい出来具合じゃないでしょうか。よく見るとうっすらとね銭形も出てます。さあスタートがちょっとねよ悪くなってきたっていうので、どうなんでしょうかねっていうところですけど、まあ出来はいいですね。はい、ジェラルディーナ、去年の勝ち馬。さあそしてこちらディビーナ、大魔神の馬さん、ほぼ左回り専用のね、馬ですけども、右回りも走ることは走るけど、左回りの方がね有利なんでしょう。でデムちゃんが今バランスがいいので大丈夫だと、成長したディビーナだったら大丈夫じゃないかって言ってるんですけども、さて右回り京都どうなんでしょうかっていうところですね。合ってるかな。でも前走逃げてスローにしてっていうところで、2200がどうなのか。馬体はできてます、うん、いいともしてます、いいとも、ちょっと陰で見づらいですけど、いいともしてます、いい筋肉してます。ハーパーもこれは初くらい3区で、いいですね。距離伸びて良さそうなもん体型してますね。他にも言いますけど、これ一番距離伸びていいんじゃないでしょうかね、そんな感じはします。正面から光が当たってるので毛づやあまりよく見えませんが、いいです。胸前の筋肉なんも素晴らしいですね、こちらね、胸前の筋肉、さあ三歳馬がどうなんでしょうかっていうところですね。さあそして同じく三歳馬、ブレイディベーグ、ロードカナロザンク、前走すごい足で2着に来ましたけども、周華賞行かずにこっちに来ましたね。何かやっぱ GN の狙いがあるんでしょうかね。後ろ足がね腰高なので、気候より腰の方が高いので足がすごい長く見えますが、首をね前にちょっと垂らしてるのでどうなのかな。柔らかい筋肉はしてそうですけども、これ見る限りこの3歳馬だったらハーパーの方が私はいいですね。はい、さあ、続きましてルージュエバイユーライラックアートハウス、はい、こんな感じです。こちらも、かなり、スタミナありそうな馬ですよね。ただ気象的なもので、どうなるのかっていうところですよね。この馬も悪くないですよね。でライラック、去年の2着馬ですか、この馬で G1 を取りたいなんてね、言っておりますが、力はありますから、ハマればこの馬も来ますよね。ライラック、馬体的にはね、おおって思わせる馬体はしてないんですけども、重心はいいんじゃないですかね。全身規制があって、調教は良かったですよね。さあ次です、こちらアートハウス、骨折休み明けなんですが、まあ光の加減ですけど、いい雰囲気してますね。立ち方も調教が先週今週と上がりが素晴らしかったので、これちょっと面白いんじゃないですか。休み明け3戦3勝なので、まあただ骨折明けで距離が伸びてどうなのかっていうところですけど、調教はいいです、調教はいいです。馬体も雰囲気、私は嫌いじゃございません、いいです。ライラック、はい、こんな感じです。さあ裏はサリエラ、マリアエレーナ、ククナ、サリエラから、サリエラも、はい、もうちょっと国枝先生は皮膚科にパントをしてほしいなんていうねコメントを出しておりますが、悪くないですよ。前走はいまいち調子あまり良くないところでレース出てっていうところで、でしたけども、今回は いいんじゃないでしょうか。立冬滞在です。さあマリアエレーナ、はい、足毛であまり、よくは見せませんが、悪くはないと思います。火曜調教をして、素晴らしかったんじゃないでしょうか。はい、いいですね。内枠欲しいですね。内枠先行できたらありますね。ちょっと私狙っております。さあ続きまして、これククナ、ククナも、サリエラと一緒に調教を積んでおります。立ち姿いいですね。雰囲気はいいですよね、サリエラとともにククナ。そしてあと3頭です。新緑化、ビッグリボン、ゴールドエクリプス、はい、新緑化、
これ期待してる人いるんじゃないですか。内枠引いたらね、じっとしてて面白いのかどうなのかね、週刊誌行かなかったですからね。あ、な、何か勝ちはしないけど人気ない時に 2,3 着ね、小畑ジョッキーに戻りますので、あってもおかしくないですよね、はい。そしてビッグリボン、おい、これいいですよ。アートハウスみたいなね、ちょっと陰影がありますが、筋肉のね雰囲気なんか、2200どうなのっていう感じですけど、2200走ったことありますし、前走も2400ね、ボバと一緒に走ってますので、これは面白い存在じゃないでしょうかね、うん、いい乗り方一つで面白いと思います。中段より前でレースできれば面白いと思います。そしてこちらゴールドエクリプス、これ調教いいっつってね、もう陣営がもう本当にいいって言ってますが、まあ馬体見る限り、この中だったら私はビッグリボンがいいかななんて思ったりしております、前からね光が当たると毛艶がね分かりづらいんですけど、悪くはないと思います、このお尻の感じからしてね。はい、ということで全部13頭出てましたが、13頭の中で一番いいなと思ったのは、まあ甲乙つけがたいですが、写真の大きさもありますが、ビッグリボンかな、これは買いたいと思います。ビッグリボン、ビッグリボン、アートハウスあたりが絡んでくれたら馬券的にも面白そうなので買いたいかなと思います。軸をどれにするのか、考えたいと思います。これから仕事を行っていきますので、新幹線でいろいろ考えて、明日フライデー競馬予想で予想を上げたいと思います。ちょっとね、10月11月になってきて、まあ小忙しくなってまいりましたので、ちょっと時間がなかったので火曜日水曜日できませんでしたが、今木曜日の昼間でございます。はい、ちょっと私注目はビッグリボンです。まあ人気どころはみんなある程度よくできてますよ。はい、このね4頭もそうですけどもできてますよ、うん、はい、ということで皆さん、木曜日になっちゃいましたが、市場馬体診断でございました。ありがとうございました。